近年、様々な要因から火災が起きています。そんな火災を住宅用火災警報器はいち早く知らせてくれます。しかし、住宅用火災警報器にも期限があり、このように火災が起きた際も、全く反応しない可能性があります。思わぬ被害を受けないためにも、点検を心がけてください。